勾玉と、諦めの正体、魂の幸福。諦めた、そう言いながら、本当は傷つくのが怖かっただけ。期待しなければ、失望しなくて済む。挑戦しなければ、失敗しなくて済む。でもそれは、諦めではない、魂の幸福。勾玉は、何度削られても、形を失わなかった。本当に諦めた人は、もう苦しまない。苦しいのは、まだ諦めていない証拠。心の奥で、まだ望んでいる、まだ信じている。あなたが手放したのは、夢ですか？それとも傷つく勇気ですか？あなたは何を、諦めたふり、していますか？